いびきはただの寝息じゃありません。実は体からの危険信号なんです。理由1、気道が狭まり酸素不足になるから。理由2、肥満、鼻づまり、寝酒が大きな原因。例えばホースが折れて水が止まる状態と同じ。そのまま放置すると睡眠時無呼吸につながることも。いびきは健康チェックのサイン。それやばくないと思った人は今すぐ保存、コメントであなたの対策も教えてください。